今更だけど。認めない。コツを教えましょうか。予想以上に怪異の数が多い。やはりユイトに一緒に来てもらったのは正解でしたね。あまり道中で手間取ると潜入を察知されて研究データをよそに移されるかもしれませんから。ついてきた甲斐があったな。そういえばなんで旧海抜群病院の研究なんて調べてたんだ。そうですね、ユイトだから正直に話します。こんな言い方で気を悪くしたらすみませんが、ユイトを見ていて考えてしまったんです。自分もいつか超能力を失う日が来るかもしれないと。そうか、同じベルペッパーだもんな。ええ、その不安を拭うために政府が行っていた超能力に関する研究を自分で調査し始めました。その中にもしかしたら無能力症を根本的に治療するような方法があるのではと期待して。なるほどな。あ、だから今回俺に協力を頼んだのか。はい、こんな風に理由を聞かれた時、秘密を知っているユイトなら嘘をつかなくて済むので。すみません、勝手な理由で手伝わせてしまって。いいって、どんな理由でも頼ってくれて嬉しいわ。それで期待通りのものは見つかったのか。いえ、残念ながら代わりに正反対のものを見つけてしまいました。もしかしてそれが今回の。ええ、薬剤を使って人の脳から超感覚刺激ホルモンを除去し能力を完全に消し去るという技術です。あ、能力を消すって。なんでそんな研究をしてたんだろう。敵対する超能力者を無力化する軍事用の兵器として転用するつもりだったようですね。それを今は
研究を盗んだセーランが進めてるってわけか。こんなものが実用化されれば、超能力を武器とする僕たち海抜軍にとっても大きな脅威になりますし、何よりベルペッパーとして差別されながら生きる人間を今以上に増やすことになります。そうだな、こんな研究絶対にやめさせなきゃ。早いとこデータを見つけ出して消去しよう。力を貸してくれ。ここが盗んだデータを研究してるラボなのかな。そのはずです。誰もいないようですね。今のうちに済ませてしまいましょう。これは、ちょっと待ってください。どうしたんだルカ。どうやらセーランの研究はすでに僕の予想よりもずっと進んでいたようです。このデータは薬剤を無差別に散布して町一つを丸ごとベルペッパー化する兵器の開発計画です。これを応用すればニューヒムカの人類全体をベルペッパーにすることさえ可能かもしれません。なんてこと考えるんだセーランは。そんなヤバいものすぐに消去しよう。どうしたんだルカ、早くデータを。いえ、ちょっと変なことを考えてしまいまして。ユイとはこんな風に思ったことはないですか。もしこの世に能力なんてものがなかったらって。ちょっと待てよルカ、急に何を言い出すんだ。僕にはあります。物心ついてからずっと超能力に悩まされてきましたから。今の社会は能力の優劣にとらわれてしまっている。能力のあるなしで差別され、人生が左右されてしまう。でも人類全てがベルペッパーなら、もう誰も能力のことで悩む必要はなくなるんじゃありませんか。能力なんてものさえなければ起きなかった悲劇をユイトもたくさん見てきたでしょう。落ち着いてくれよルカ、自分が何言ってるか分かってるか。僕は落ち着いていますよ。だったらそんな兵器なんかで悲劇がなくなるわけないって分かるだろう。悲劇を起こしたのは能力じゃなくて人間だよ。無理やり能力を消したって何も解決なんかしない。ルカがずっと悩んでたのは分かる。俺も超能力を失うことを考えたら不安になるし、でもだからってみんなの能力をなくせばいいなんて、そんなのは絶対間違ってる。誰よりも能力の優劣にとらわれてるのは本当はルカ自身なんじゃないのか。すみません、今のはちょっと趣味の悪い冗談でしたね。え？冗談だったのか。なんだよ、脅かさないでくれよもう。安心してください、研究に関する全てのデータはバックアップも含め後も残さず消去しました。
そうか、ほっとしたよ。では帰りましょうか。怪異だらけの中での瞬間移動は危険ですから、元来たルートで脱出しましょう。ああ、分かった、行こう。今のルカの話、全部冗談だったにしては妙に気持ちがこもってたよな。実行する気はなかったにしても、ルカは本当にそうしたいぐらい苦しんできたのかもしれない。これで無事終了ですね。お疲れ様でした。何事もなくてよかったよ。さっきはちょっとびっくりしたけど。なんとなくユイトをからかってみたくなったんですよ。それに今だから言いますが、正直ユイトには少しばかり反感を持っていました。え？反感というよりひがみですね。僕は幼い頃からずっと研究のための実験動物みたいなものでしたから、同じベルペッパーでもユイトはそれを気に病むこともなく家族に愛されて育ってきた。そんなあなたに僕の気持ちがわかるはずがないと心のどこかで思っていたんです。そうだったのか。ごめん、俺ルカがそんな風に思ってたなんて。ユイトが謝る必要は何もありませんよ。さっきのユイトの言葉で僕も気づかされました。違う生き方をしてきたからこそ僕と違う見方ができて、そんなユイトから学ぶことがあるのかもしれないと。能力の優劣にとらわれているのは僕自身。ユイトの指摘は確かにその通りだと思います。あはは、勢いで偉そうなこと言っちゃったな。僕の方こそ子供じみたことを言ってお恥ずかしいです。セプテントリオンがこんな人間でがっかりしましたか？いや、ルカの本音が聞けてよかったよ。今後も遠慮なしで話してくれると嬉しいな。本当にユイトはまっすぐですね。そういうところも少し見習ってみましょうか。というわけで、せっかくですからここからアジトまでまっすぐランニングで戻りましょう。え？アジトまでって結構あるぞ。せっかくルカと一緒なんだし、瞬間移動で。スタミナも筋力と同じぐらい大事なんですよ。さあ行きましょう。1、2、1、2。遠慮なしってそういう方向？僕はずっと兄さんの強さに憧れていましたけれど、最近はユイトのような強さを見な…え？俺…強さといっても超能力や戦いの力ではありませんよ。ユイトの折れない、いえ、皆さんに心配をかけてしまったわね。ごめんなさい。無理してないよな。大丈夫よ。それに急いで向かわないといけないから。クナドゲートにね。またあそこに戻るってこと？あれをどうにかする方法をママは知っているの？ええ、クナドゲート内部にあるもつれを消さなければ世界はいずれ滅びてしまうことになる。もつれ、それは一体何です？詳しい説明はクナドゲートのところへ行ってからにさせていただけませんか？分かった。みんなクナド高速へ出発する準備をしよう。お母さん、こっちに座って待ってたら？ありがとう。大きくなったのね。え、なんだよ急に。海抜群に入ったのね。カイトは元気？仲良くやってる？元気だよ。仲はあまり良くはないけど。そう、
ねえ、あなたたちの時代、この現在に起きていることを簡単に教えてくれないかしら。ってところね。あと残された問題がクナドゲートの存在なの。ありがとう。私の持つベイブのデータと合わせると、いろいろなことが理解できた気がするわ。そろそろ出発できそうかしら。あ、うん、そうだな。お母さん、あのさ。お父さんに似てきたわね。え、そんなことない。似てるのは兄さんの方だよ。俺はあまり似てないって言われるんだ。顔じゃなくて雰囲気の話よ。ねえユイト、お父さんのやっていたこと、黙っていてごめんなさいね。責められて当然のことをしてきた人だけれど、トゲツを追われた私を助けてくれた優しい人なの。カイトもね、この国を変えるんだって言って、小さい頃から政治家の道を志していたのよ。でもやっぱりお父さんと同じ道を行くしかなかったのね。兄さんが。でも俺。大丈夫よ、ユイトとカイトはお父さんとお母さんの子供なんだもの。きっと仲良くできる日が来るわ。うん。早速だが、クナドゲートへの対処法を教えてほしい。もつれとやらもそれに関連があるのだろう。結論から言うと、ユイト、カサネ、あなたたち二人でクナドゲートの中へ入り、もつれをほどく必要があるの。ここで言うもつれというのはあくまで概念よ。時間に干渉した痕跡が絡まった赤い糸のように見えるはず。トゲツの理論によると、時間跳躍のたびにクナドゲートのような次元の穴が作り出されては消えるはずなの。それが消えていないのは、ユイトの力がカサネの力と共鳴したためなのよ。クナドゲートは理論上作られるはずのゲートとは違って、歪んだ状態で存在し続けてしまった。歪んだゲートを経由する時間跳躍はもつれを生んでしまうの。そのもつれさえ解くことができれば、クナドゲートを閉じることができるのよ。歪みか。まだピンとこないけど、クナドゲートに入るってつまりあの空の穴の中に入るってことか。もしかしてクナドゲートの中にはあの不思議な空間があるのかしら。ユイトも見たでしょ、初めてゲートが開いた時よ。あの変な映像がたくさんあったところか。そうよ、クナドゲートの中にはカサネが言う不思議な空間が存在しているの。レッドストリングス能力者の主観にのみ存在する概念空間。トゲツはクロノスターミナルと呼んでいたわ。時間を移動するための駅、分岐点といった意味合いでしょうか。うん、ユイトとカサネにしか認識できないわけか。我々が未来へ飛んだ時には気づかなかったのも道理だね。そしてゲートが生まれたこの2020年から他の時代へ時間接触すると、そこにもつれが発生するの。時間接触、それって時間跳躍とは違うの？時間跳躍を含んだもっと広い意味ね。その時代にたどり着かなくても生きかける、つまりその時代にレッドストリングス能力者の存在が一瞬触れただけで干渉したことになる。それが時間接触。実際にどの時代にもつれが発生しているかはあなたたち二人が行って確かめるしかないわ。
結局はユイトとカサネに託すしかないのか。もつれを見つけたとしてどうやって解くのかも言ってみないとわからなそうだな。クロノスターミナルは2人の超能力で概念化された世界だから、2人なら解き方も必ずわかるはずよ。理屈じゃなく直感としてね。それに微弱とはいえ私もレッドストリングスを使えるから、ここから2人をサポートするわ。とにかくまたレッドストリングスを使ってクロノスターミナルへ行けばいいのね。今度は俺も一緒に飛ぶんだな。どんな危険が潜んでいるかわからないぞ。しっかり準備をしていけ。二人とも危なくなったらすぐ帰ってきてね。ああ任せてくれ。そのお袋のことは頼む。大丈夫、心配しないで。若菜さんは私たちが守る。さあゆっくりはしていられないわよ。行けそうなら私に声をかけてね。お母さん、せっかく会えたのにろくに話もできないな。こんな状況だから仕方ないのは分かってるけど。重ね、行けるか。ええ、二人で意識を集中して。クロノスターミナルへ。必ずもつれを解くんだ。本当に来られたみたいだな。あの窓みたいな風景の一つ一つが過去や未来へつながってるのか。キョロキョロしてる場合じゃないわよ。もつれを探さなきゃいけないんだから。3回目ともなると重ねは冷静だな。けどどうやって探す？今のところ何も感じないけど。これはきっとママよ。俺たちを導いてくれてるのか。行ってみよう。カイ！どうしてクロノスターミナルの中に。落ち着いて。そこはあなたたちの認識で形作られた空間、概念の世界よ。本来とても不安定な場所なの。恐れや不安、感情の揺らぎがそのまま場に影響して過去の記憶と結びついて怪異の姿で現れたんだわ。つまりこの怪異たちは私たちの精神的未熟さが作り出したものってこと。そう言われるとなんかカッコ悪いけど、俺たちが作ったんなら俺たちで倒すこともできるよな。あなたたち二人ならきっと大丈夫よ。だけど十分気をつけて。俺たちの意識が作ったってことは、この怪異は幻なのか。本物にしか見えないぞ。スローが本物と認識している以上、実在しているのと同じよ。本気で戦わないと危険だわ。いい調子だ。
この風景は2009年のあの日の旧海抜群病院。これがもつれなのね。ああ、理屈はわからないけど確かに感じる。間違いない。これを解く方法はレッドストリングス。俺たちの超能力でだよな、きっと。ええ、私も感じたわ。私たちの超能力で解けるはずよ。また怪異が出たぞ。仕方ないわ。怪異の相手をしながらもつれを解きましょう。大丈夫、私たち二人ならきっとできる。そうでしょう、ユイト。ああ、そうだな。行くぞ。今だ。もう力どうぞ、ユイタ。頼め、攻撃狙えるぞ。気が利いて。今の場所が弱点か。これでクナドゲートは消えるのよね。なあ、カサネ。あの日、俺を助けてくれてありがとう。まだちゃんと俺言ったことなかったからさ。え、何突然。11年前、病院で俺を助けてくれたのはカサネだろ。はっきり思い出したんだ。ベルペッパーだった俺は、あの時から突然超能力を使えるようになった。俺が力に目覚めたのはきっと、多分だけど、カサネの力を分けてもらったからじゃないかな。何それ、超能力は分けられるものじゃないわ。うん、自分でもおかしなことを言ってるって分かってるよ。でもだとしても、あの日の出会いがあったから俺は今も生きてるし、こうして海抜群になるっていう目標を得られた。そう思うんだ。だからありがとう、カサネ。俺を助けてくれて。どういたしましてでいいのかしら。ピンときてない顔してる。でもそれでいいよ。さて、これでもつれはほどけたよな。みんなも心配してると思うし、帰ろう。ママの力、まだ消えてない。もしかして、もつれは一つじゃなかったのか。だったら簡単な話、全部のもつれをほどけばいいだけだわ。だな。よし、行こう。
さっきのもつれ本当にほどけたんだよな。そのはずだけど、どこかすっきりしないわね。重ねもか。何かが引っかかるんだよな。また出てきたぞ。あれって50年後の未来消えたはずだ。この怪異はユイトを襲った。攻撃が効いて今の場所が弱点か。この程度それで、もつれは全部解けたのかな。ねえ、ユイト。もし、歴史を変えられるならって考えたことはある？過去に時間跳躍してってことか。そんなことしたら、新しいもつれが生まれちまうだろう。クナドゲートを消した後の話よ。もしも、自由にレッドストリングスが使えたとしたら。それは…そりゃ考えたことあるさ。あの時ああしていれば、ああしていなければ助けられたのかもって。後悔は消えないよ。どうすればよかったのか。俺は凪に答えてやることができなかった。ならレッドストリングスで過去を変えたい。いや、そうは思わない。たとえ過去の何かを変えたとして、その先の未来がどうなるか誰にもわからないだろう。俺と友達にならなきゃ巻き込まれなかったかもしれない。
海抜軍に入隊しなければ、憧れなんか抱かなければ、そうやってどんどん過去をいじってあいつの人生を上書きしていくのが助けるってことなのか。凪だけじゃない、過去を変えるってことはこの世界全ての人の人生を背負うってことだ。そんなの一人の人間が抱えられるものではないわね。うん、自分の願いの他はどうなっても構わないなんて俺は違うと思う。まだ受け止めきれないこともたくさんあるけど、目を背けてなかったことにしちゃいけないんだ。おかしな質問をしてしまったわね。でも驚いた、いえ安心したのかもしれないわ。私も似たようなことを考えていたから。そっか、多分昔の私なら今とは違う答えを出していたと思う。みんなと出会って少しだけ見る世界が変わったのかも。ああそれわかるよ、俺も同じだ。俺たち実は結構気が合うんだな。そう決めつけるのは早計だと思うけど。お母さんの、もしかしてまだもつれがあるのか。でももう時間跳躍した時代なんて、いえ考えてる場合じゃないわね。ユイト、行ける？大丈夫、脳の使いすぎかな、ちょっと疲れてきてるけど。急いだ方が良さそうね。時間跳躍したのってさっきの2つの時代だけだよな。ええ、他に接触した時代なんてあったかしら。あれってスメラギの門。そうだ、カサネ、最初の時に見た映像だよ。あ、ヤクもスメラギの、あの時にももつれが生まれてしまっていたのね。元連隊長、まだ湧いてくるのね。とにかくもつれを早くほどこう。ソラゲンは頼む、潰れろ。攻撃が効いてる、今の場所が弱点か。気持ちいいな。狙うぞ。
直そう。感謝するわ。これでまた戦えそうよ。いける。私の力、攻撃が効いてる。今の場所が弱点か。よし、もつれは…ユイト…まずい…私も…これ以上は…俺たち…やったのか…これで全部ほどけたんだよな…多分…だけど何か違和感がある…カレンとヤクモスメラギ…一体どういう…ユイト、カサネ、お母さん…ママ…ここは…よかった、気がついたみたいね。私たち無事に戻ってこられ…どういうことだ。なんでクナドゲートは消えてないんだ。それは…お疲れ様。二人ともよく頑張ったわね。もう大丈夫よ。え、だってまだ…ママ、私たちもつれはほどいてきたわ。なのにどうして。あとは私に任せなさい。な、何を。ありがとう、元気に育ってくれて。素敵なお友達をたくさん作ってくれて。そのつながりはどんな赤い糸よりも価値のあるものよ。いつまでも大切にしてね。ま、ま、過去に戻るのか。戻ったら渡月が必要なことなの。ごめんなさいね。これ以上一緒にいると辛くなってしまうから。待ってくれよ、まだ話したいことがたくさん。ママ。ユイト、カサネ、どうか幸せな未来に生きてくれますように。今日なのね。
脳は渡しても未来の記憶は渡さない。カイト、ユイト、カサネ。捕獲対象、若菜の死体を確認。死因、人格矯正装置の暴走による脳への過剰な負担と推察。不可逆な記憶全消去処置が実行されたと思われる。記憶領域へのダメージ甚大。規定の命令手順に従い、脳の回収を実行する。黒が時間跳躍した時のもつれが残ってたのか。ママ、自分がいる限りクナドゲートは消えないんだって。先に私たちに事情を説明してくれたのよ。二人にもおば様が話してくださった内容をメッセージで預かってるから転送しておくね。若菜さんが過去に戻り、その史実通り、本当はもっとお前たちと話したかったはずだ。だが、おい、その気を落とすなよ。若菜さんはこの時代の人ではないから。11年前のもつれをほどいた時の微妙な違和感、ママの、うん、ごめん、悲しいのは二人なのに、私なんかが。気持ちをこらえて笑顔でお前らと。若菜さんは自分が妙だね。若菜さんは戻った。なのになぜ消えない。
本当にもつれは全て解いてきたんだな。私たちが感じたもつれ、11年前と50年後、それとヤクモスメラギの時代、全部解いてきたわ。は？ヤクモスメラギの時代に何の関係がある？俺たちがヤクモが暗殺されるところを見ちゃったせいで、多分もつれが発生してたんだと思うんだけど。何言ってんだ。確かにヤクモは事故で重傷は負ったが、暗殺なんてされてねえぞ。私たちにもよくわからないわ。だけど見たのよ、ヤクモスメラギがカレンに殺される場面を。なんですって。あの時はもつれのことでいっぱいいっぱいだったけど、そう、確かにあれはカレン元連隊長だった。カレンはカサネの超能力をコピーしているわ。ユイト、あなたの超能力もコピーされたとしたら。いや、俺の超能力は危ないところで。あ、そうだ、カレン元連隊長はカサネの超能力と俺の超能力を共鳴させて時間跳躍をしたのかもしれない。つまりクナドゲートが消えないのは、カレンがヤクモの時代に時間跳躍した時のもつれが残っているから。でもユイトたちはもつれを見つけられなかったのよね。見つけられないものを一体どうやってほどくの？カレンのもつれはカレンがほどけばいい。そうだね、その通りだ。カレンをクロノスターミナルへ連れて行ってもつれをほどかせるしかないだろうね。渡る、カレンの所在は確認できるか？そう言うと思って調べてるが、全然ダメだ。動向が一切つかめねえ。まるで消えちまったみたいだぜ。仮にカレンがヤクモの時代へ飛んだのだとすれば、カレンは過去の時代にいるということになるぞ。過去へカレンを探しに行くというのか？おい、お前たちが見たのは本当にカレンとヤクモだったのか？顔をはっきり見たんだから間違いないわよ。あ、いえ、顔を見たのはカレンだけだわ。でもあれはヤクモだよ。確かに伝承のマスク姿そのものだったし。ああ、そうだよ、マスクだ。それなら辻褄合わせられちまうじゃねえか。一人で納得しないで、説明早く。そう焦らせんなって、つぐみちゃん。史実の通り、ヤクモは大怪我のせいでマスクをかぶるようになったが、事故からしばらく経った頃、急に人前に出てこなくなって、ヤクモは人が変わったようだって噂されてたんだよ。人が変わった、まさか。本物のヤクモは未来から来たカレンに暗殺され、マスクの中身がカレンに入れ替わったと。だからどうなの？結局確かめるためには2000年前に飛ばなきゃいけないのは変わらないでしょ。いや、飛ばなくていいのかも。みんな、俺の兄貴の話、映像を見たよな。兄貴が言ってただろう。ヤクモスメラギは生きている！兄さん、何を？あの方は、スオウの地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ！そうか、カゲロウと同じコールドスリープね。スオウの地下にヤクモがいるなら、ヤクモに会えば真実がわかるはずだ。カレン元連隊長がヤクモと入れ替わっていたなら、コールドスリープしているのはカレン元連隊長だ。あの人がどうしてそんなことをしたのかはわからないけど、事情を話してもつれをほどくのに協力してもらおう。だけど一体どこで眠ってるのかしら。
スオの地下深くって荒はばきくらいしかないわよね。ヤクモがいる場所って言われてまず思いつくのはスメラギ寮だよね。でもあんな観光地に。どうなのユイト、あなたの家のお墓なんでしょう。やっぱそうなるよな。けど俺も建物の中には入ったことないんだよ。スメラギ寮の管理は代々当主が受け継ぐんだ。だから兄貴に聞けば何かわかるかもしれない。本部長ですか、話を聞いてくれるといいのですが。実はさっきから兄貴の端末に連絡入れてみてるんだけど繋がらない。拒否されてるのかもな。よし渡る、吹雪連隊長に頼んで兄貴に事情を伝えてもらえないか。連隊長を拒否はしないだろう。オッケー、任せとけ。ただすぐ反応あるかは分かんねえぞ。ならば一旦アジトに戻らないか。ユイとも重ねも疲れているだろう。そうね、休めるときに休んでおいた方がいいわよね。ありがとうゲンマ。じゃあみんな戻ろうか。おかえり。吹雪連隊長には連絡入れといたぜ。本部長との接触にはちょっと時間かかるかもってさ。サンキュー渡る。ついでにカレン連隊長の状況も聞いてみたんだけど、吹雪連隊長にも全くわからないらしいわ。そうか、それじゃあやっぱり過去に。今のところ他に手がかりもないし、スメラギ寮に入れることを期待しましょう。